よーし、今回はおい突然ごめんなさい。うん、いいね。よかった。あれ、花火大会は録画場は初めてか。1回目は確か行ったような気がするよね。本当？ただ騒がしいだけじゃないから。それより私の浴衣。それより、あー、これ一番下選びたかったんだよ。可愛いなんてからかわないで。あ、やっぱ女の子には可愛いって言った方がいいんだな。そっか、可愛いわ。綺麗な花火。わかった。本当に綺麗な花火だったね。二人で見れたからかな。うわー、これイケメンやな。これ下見てえな。そう。ほほほほほほ。おお、すげえ。あ、ちょっとなんかあれだな、自分がちょっとイケメンと思った状態で会話したがいいな、香織さんとは。で、そのまま海に行きます。いやー、よく晴れて気持ちがいいね。潮風が心地いい。うん、青い空に白い雲、やっぱり海はこうでなくちゃね。さあ、海岸に行こう。うーひー、エロー、エロー。ビーチバレー大会やってみたいだよ。ほんと？お、は？ん？ん？なんこれ？あ、これイベントあったんだっけ？あ、ある。一緒に出ようよ、香織さん。でも上手い人ばかりも参加することに意義があるんだよ、うん、ね。いや、香織さんは上手いだろう。えー、惜しかったね、うん、でも私あんまり悔しくない。そうだね。今日は本当にありがとう。やっめっちゃいい。完全に忘れとったわ。ああ、もちろん。よーし、文化祭だぜ。文化祭前日じゃなくて1ヶ月前、うん、お、喫茶店か。え、どうして？好きなの、喫茶店。あ、コーヒー好きなんだ。そうなんだ、確かに香織さんに似合ってるね。提案してみたら？でもちょっと恥ずかしいな。絡めるとマジで可愛くなるな。大丈夫大丈夫、気にすることないよ、うん、飲んでみたいな。なんだかうちのクラスに可愛いウエストレスがいるらしいけど、そんな子いたっけ。どれどれ、誰のことかな。決まってるじゃん。うわー、メイド姿最高やな。香織さん見られちゃった。どうしたの、香織さん、その格好。意外と繁盛しちゃって、ウェイトレス手伝ってほしいって頼まれ。そんなことないよ、すごく可愛いと思うよ。ありがとう。じゃあ俺も手伝うよ、うん、綺麗だね。うん、本当だね。ありがとう。え、何が？こうしてみんなと一緒に。それどういうこと？うん、うん、いいの、わからなければ。ただもうしばらくこうし、イエーイ。お、きたー。はーい、今主人公は病気になってます。香織さん、ダメじゃない、寝てなくちゃ。あ、もうそんなに悪くはないよ。いいから、ほら、早く部屋に戻って。あ、ちょっと、お台所借りていい？迷惑じゃないと。迷惑じゃないよ、いいなぁ、いいなぁ、こんな彼女欲しい、いいなぁ、いいなぁ。体、起こせる？これでせ、ごめんなさい。うわ、料理ってそんなに上手じゃないから。やば、ふぅ、わぁ、うまそう。あ、ありがとう、香織さん。うわ、いいなぁ、これで、こ
これで香織さんの身長が低かったら最高やったのにな。ふわあ、完璧やな。完璧すぎる。あ、もう病気治っちまったわ。病気治っちまったわ。うわーい、めっちゃいいじゃん。もう次イベントがクリスマスぐらいか。さて、クリスマス、よし、20か。ちょっと危険だな。あ、香織さん。テスト頑張ったみたいだね。別に、いつも通りだけど。そうなんだ、俺らもずっと良かったじゃない。興味ないんかい。めっちゃ俺頭悪いな。お、どうしたの香織さん。もしよかった。うん、喜んで。いいよ。うん、やったー。一生懸命な姿って感動的。頑張ってよかったー。やったぜ。お、服装が違う。ごめん、待たしちゃったかな。うん、平気。じゃ、行こうぜ、行こうぜ、行こうぜ。どこに行くんだっけ。あ、今日はどこに行ったらいい。ショッピングだからブティックに行こう、うん、そうだ、クリスマス前にあれ、あれだよ。どんな服が好き。声かけられたんやったら。女の子らしい可愛い服。うわー、くこれは、これは、いや、もうこれはもう俺で行こう。もうこれは俺で行こう。多分ヤシさんやったらこれだけど、これだ、俺はこれだ。そうだよね。あら、普通だった。まあよかったよかったよかった。いや、自分の打ち出してよかったな、心を。そしてクリスマス、招待状をもらったんだけど。うん、一緒に行こう。じゃあ会場で待って。 OK、 よし、急こうって。待てよ、香織さんのプレゼント持っていかないと。どれにするかな。あー、どうしようかな。あー、うわ、これは、あー、猫のぬいぐるみイヤリング。これはイヤリングを渡すと、次からね、服装が変わる。うおほー、男の子。うん、それも可愛いな。付き合ってくれて。俺なんかでいいならいつでも。うん、あ、そろそろ始まるかな。どうしたの香織さん。うん、なんだか落ち着かなくて。まあ俺もね、こういうところ嫌いなんだよな。こうなんかイベントとかがあんま好きじゃないんだよな。だけどね、 YouTube になれ、 YouTuber になれば、まあイベント呼ばれるかもしれないけど、俺は行かない。まあ行ったとしても1年に1回ぐらいかな。香織さんがつまらないなら俺もつまらないよ。さあ、抜け出そう。うん、うえー、ふう、出るのも一苦労だな。ごめんね。え、だって、私一緒に行こう。さっきも言ったじゃない、香織さんがつまらないんだったら俺もつまらないってね。ありがとう。あ、そうだ、これ香織さんにプレゼント。え、そうだよ。どうしたの。上着と一緒に会場に。いいよいいよ、それより上着がないと寒くない。これ使ってよ。かっこいい。え、何。今二人でコート羽織れたらいいなとか思って。すいません、思いっきり思いました。素直だね。はい、おお、マジで、マジかよ、香織さん。あ、暖かい方がいいでしょ。ゆっくり帰りましょう。そうだね。うーわー、めっちゃいいやん。もう最高やん。おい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 、もう早く次のデート行きたいわ。あー、先に正月か。先に正月やな。あー、もうデートデートデート。あー、もうどこ行こうかな。あー、どこ行こうかな。あ、もう晴れた日やな。もう絶対晴れた日。
あー、まだ行ったことないところがいいな。遊園地は行ったよね。スタジアムか。スタジアム嫌いそうだからな。あ、雪、山行くか。お、いいね。スキー一緒にしようぜ。この間はな、足くじいちゃったからな。はい、これ年賀状がすげえことになってるんじゃないか。バーン、おー、かわいい。ありがとうってなんだか照れるな。いいね、いいっすわ。あ、来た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 。あー、ちょっとな、浴衣、晴れ着、ちょっと変わってほしい気もするけど、おー、あ、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。で、どうしたの突然。初詣。あー、行こう。よかった。都合悪かったらどうしよう。都合悪くても、そんなの全部キャンセルするから大丈夫だよ。お待たせ。じゃあ行こうか。うん。やったー、服変わってる。超嬉しい。ねえ、何を。シールとかかな。そういう香織さんは。私は秘密。みんな秘密だな。おい、主人公鈍感すぎるだろ、さすがに。これはおい、マジかよ。あ、もちろんくじ引きしていくよ。よし、やろう。気を引き締めるのに役立つね。今日だと。どう、今年の運。まあこんな感じだったよ。中吉だって。なんか中途半端だね。そんなことないよ。結構いい運勢だって。上にもっと良くなる可能性だってあるんだし。そっか、そういう風に考えるといいんだ。楽しかったな。うん、ちょっと疲れたけどね。でも一緒に初詣来れるの、これで最後かもね。そんなことないよ。来年のことなんてわからないよ。来れるとも来れないとも。それもそうだね。本当にその通りだな。たった一つしか違わないのに、香織さんってすごくお姉さんだな。ここでね、一切年上っていうのをね、もう口にしたね。うん、確定したね。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで、今後もよろしくお願いします。じゃあねー。